と収まった。トランクこんだけ溶接したらやべえことになった。そうか、これで手が溶けるかな。ベコベコやった。相当歪んだ。溶接して。前のむしろこうやって振り寄るこうやってこっち側の先端がこう真ん中がこういう感じでそれに向かってこうちょっとこううっすらこう色がある。こっちだ。回転しながら思うやつで、なんかこれに向かってこうちょっとこう、要はこっちこうなんかこうこうか。まっすぐじゃない、こうや。マジでこの辺、ここフラットやんか、ここは。けど、この辺ぐらい、ここは火にこう、若干。こうってこそうこうだけどこの辺とかほとんどおらんよ。と、うっすらってことね。そうこれこうじゃなくてこうやわ。だけど気になるのは本当どっかこの辺ぐらいやね。ここら辺はちょっとこうある感じになる。でこの辺とかもう本当うっすらやわ。おった本当。そんなことありますか。大丈夫。はい。中身ともなってる。そのトランクの上に乗っけていい。そうこの辺とかほとんどおらんけど透かしで見たらああ強いのよ。これこうまっすぐなねかったからこの辺はほとんどおらんと思うほんのちょっとやな。いやこれがこうまっすぐじゃねえよな。こうちょっとこう外に打っちゃうんだよな。ここら辺までやな、ここら辺まで。だけどこことかほとんどおらんけどだけど透かしでちゅうな。だから見えてもいいよね。めんどくせえトランクやでこら。もう動画じゃあんま分からんもんね。あ、いやー微妙に分かるな。
フラットじゃねえんや。力見たらあれやな、ほとんどわからんけど、横から見た方がよう横から見たらわわかるな、こっちから見たらほとんどフラットに見える。うっすらおるな。いやらしいんだよ。言われてみたら、ああって感じで。なんでフラットにしてねえんかちゃん。要はここのこの絞りがあるけん。うん、そうなんやろな。パテ研ぐのめんどくせえやん。ちょっとこれへこましとった方がいいな、じゃあ。いやなんかとにかくね、フラットフラットって思いよったけど、ああまたやる気が失せたこれで。まあ気づいただけいいか。いやだってなん全然違うやん。まだいいよ。もうサミケやめよう。